映画見てさらになんかこれこそ本当に実際な純粋な心を歌詞にされているの本当にえぐられますぜひたくさん聴いてほしいなと思います。今夜は生徒のみんなから届いたおすすめディスクを紹介しましたが、新聞部では皆さんから記事も募集しています。そして新聞部をサポートしてくれている朝日新聞中高生の皆さんを対象に私のお料理の言葉コンテストを開催しています。今月号のスクロールロックタイムズには去年早稲田清和賞を受賞し寿司田千尋さんの暑くもないし寒くもないしちょうどいい気温だからなという作品を掲載しています。認知症のおばあちゃんカレンダーではなく自分の肌で季節を感じていった一言、言葉は理解できなく季節を感じているおばあちゃんを素敵と感じた作者の作品です。私もでも割と風